ちろん作戦にして祝杯は互いのためにあげられる。あの女何なんすか。まだこいてねえのか。いやいや、そういうんじゃないっすよ。あれおめえ、あのトップ通訳の用心棒だ。罠から来た。へえ、女なのにやれるんすか。マジっすか。